指定取り消し処分を受けたのは大阪市の福祉事業会社絆ホールディングスの傘下にある4つの事業所です。大阪市福祉局によると、この4つの事業所は大阪市などから障害者就労支援の給付金およそ150億円を不正に受給していたということです。市の調査で就労支援施設に通う人に動画を視聴させるなど支援とは認められない内容だったり、関連会社に雇用して再び施設に戻すという手法を使い、一般企業で6ヶ月以上働いた場合の加算金についても過大に請求していたということです。大阪市は4つの事業所に対して合わせて110億円の返還を請求しています。